Life Travelers Cafe。ライフトラベラーズカフェへようこそ。松田美博です。若菜です。ナビゲーターの武井博奈です。世界各国で自分らしいライフスタイルを送っている素敵な方々にインタビューをし配信するライフトラベラーズカフェ。このバージョンは美博さんと若菜さんが日本に来た時に各国で旅してきた時のお土産話と皆さんからの質問に直接答えるカフェトークでお届けします。今回はどこに行ってきたんですか？はい、今回は南フランスのエズ村です。エズ村、うん、はい、エズ村ってどういうところなんですか？まあ、場所的にはニースの空港から車で 20分ぐらいで行けちゃうところなんですよね。でモナコにも20分ぐらいで車で行けるようなところにあって、あの崖の上にねある町というか村というか、はい、エズビレッジ、小さい小さい。そちらには何を一緒に？ここはね毎年行くんですけど、ここはな不思議なご縁で、うんうんうん、出会った町で、そもそもはね、そもそもね、そもそもは、ヨーロッパクルーズ、地中海のクルーズに乗ってる時に、はい、降りてからどこの町行こうかって、うんうんうん、探してた時に、まあ、なぜかエズ村っていうのが目に入ってきて、でそれどんな町かっていうのもよく分からなかったんだけど、うん、なんか可愛らしい町だっていうことだけは情報としてあったんで、でもなんか惹かれてね、行ってみようっていうこと で、はい、でそして行ってみたらもうびっくりするくらい、なんていうのかな、この気に入ってしまって、地中海って、上から望むことってなかなかできる場所が少ないんですね。だからその上から地中海を望むこともできるし、そこがなんかお城みたいになっていて、街がお城みたいになってて、なんか本当違う世界に来たみたいな。そう、なんかなんて表現したらいいんだろう、と昔のヨーロッパの、なんでもない石造りなんですよ。石、岩だから、うん、崖だから、で全部石の中にお店、石のお店っていうか、なんだろう、洞窟みたいにねお店がこうひょこひょこあって、すごい可愛らしいギャラリーとかがあって、じゃあ本当にその石というか崖の地形を生かして人が住んでるみたいな感じなんですか？そうなんです。で崖の上にホテルとかそういったものが建てられてる。素敵。そのシャトーエザっていうホテルがあるんです。崖の結構上の方に建ってるホテルがあって、そこのレストランというかな、お茶を飲んだりとかする場所があるんですけれども、そこからの景色がねもう本当に美しいの。本当だ、すごい、ね、もう地中海を一望できて、でなんかこう地平線みたい、こういえばにね、丸くこう海がなってて、でそこ空がふわーってあって、なんかまるで本当に天空にいるみたいな感じ、すごく静かなの。20人も住んでないんだよね。そう、村人は20人も住んでないんですって。じゃあみんな顔見知りですよね。そんな少ない。でもたくさんね観光客の方たちは日中はね見に来られるんだけど、日中はね人がいっぱいいるんだよね、夏はね。 でも僕たちその伊豆村に泊まるんだけど、いつもそうすると夜もね朝もね誰もいない。そうするとそれだけ小さい村だから毎年行ってるとなんか村の人と顔見知りになったり、顔見知りもお友達です。イタリアンのおばちゃんとも、ね、仲良くなって、イタリア食堂ね、そう、もうキッチンまで連れてかれますから。あと何よりもギャラリーがあって、そこの、バーバラさんという人がやってるんですけども、そのバーバラさんとの出会いが若菜にとってはね、すごい、そうですね、ちょっと人生の中でも本当に大切な出会いの一つで、彼女はギャラリー、画家さんでもあるんです、音楽家でもあるので、ピアニストでもあるんだけど、基本的に画家さんなので、そこで自分の描いた絵を売っている画廊があるんですね。でそこも本当になんかね、おとぎの国みたいなところの画廊で、でそこの絵というかもう
私たちブルー青がすごく大好きなので、その美しい青の色に惹かれて、そのギャラリーにこう吸い込まれるように入っていって、出会ったのがそのバーバラという人なんですね、女性なんですけど。で、もうそこで描かれていた、それが木の絵だったんです、ツリーの絵なんですね、はい、で彼女はツリーオブライフって言ってたんだけど、その絵にもういろんなこう人の大切なエッセンスが込められてるっていうような、そういった絵を描かれてて、で私もそういった木の生き方ってライフツリーっていう言葉を使って生き方をこう伝えていたので、やってたことがぴったり重なって、なんかすごく遠いこう地球の反対側でなんかこうね、親友というかそういったものを見つけたような感じで、2人ともね意気投合して、その若菜さんがやっていることとか、はい、そのライフツリーっていうものに込めた思いとかも、はい、そのバーバラさんにお伝えをしました。してもう本当に私たちはすごくこう感じていることとか大切にしていることとかは一緒、同じだわねっていうことになって、それで毎年通うというか会いに行っている中で、なんかこう一緒に作品を作りたいということで、去年ライフツリーカードっていうものができて、それで、バーバラも日本に呼んで一緒にトークショーとかをさせてもらって、で、どんどん広がってね。そうなんです、今も全国、日本全国だけじゃなくて海外でもいろいろ広がってくださって、ありがたいことに。そうなんです、あれだよね、日本ではなんと、はい、ヤフー占いにもあ若菜先生が公式コンテンツになりまして、これもね全てご縁のおかげなんです。不思議な感じで、もうライフツリーが自ら本当に足ついてね歩いてってるみたいなの私とか本当に全然もう何もできないんだけど、それね、何のなんか仕組んだこともなくて、全部自然の出会いとご縁のなんかなので、これが目標を作らないっていうことですよね。その言い方してやったぜみたいなこの顔だってプランもしないし目標もしないし、プランもされてるから、もうその道を、ね、その道を行くだけですよ。もうただでも自分がそのやっぱりこういった出会い、ご縁とかの出会いいただいたものに対してはすごく大切に2人で関わらせてもらったし、育てるというかね、育むっていうことはやってきてるんだけどね、そんな本当に運命の出会いがあった場所でもありますね。旅してなんか目の前のご縁をこう大事にしていったら、いろんなものが、ね、ビジネスにもなったり活動にもなったりするって感じ。そうだね、それをなんか体験させてもらった絵図村っていう感じ、僕は。本当だ、なんかすごい素敵、なんか言葉語彙力がなさすぎてその気持ちを伝えられないんですけど、伝わりました。もうでも絵図はみんな行ってほしい場所なんで、なんか一緒に行きたいなって思う、ね、これもねツアーもしたいぐらいだね。でも狭いところだからね、あれだけど、そう、ね、泊まるところもあんまないから、そうそう、でもぜひ皆さんで行きたいですね、あそこもご一緒したい、あの美しい景色、じゃあいつか、はい、行けるの楽しみにしています、はいはい、それでは今日のテーマに行きたいと思います、はいはい、今日のテーマは何かと言いますと、逆境を超えるにはどうしたらいいんですか、はい、という質問です、はい、このテーマはリスナーの皆さんからの質問をもとにしています。今回は千葉県のパラムさんから質問をいただきました。はい、これはどんな背景ですか。はい、この質問の背景は、これまで何度も逆境がありましたが、毎回それをバネにして次に有意義な経験をしてきました、でも現在の逆境は努力しているのになかなか抜け出すことができません。約7年になり、さすがにパワーを維持するのが大変で時々不安な気持ちになります、努力の仕方が間違っているのだろうかと思ったり、心底変えたい、変わりたいと思っていますが、何かアドバイスをいただけませんでしょうか、よろしくお願いしますということです。この逆境が何なのか気になりますね。ちょっとそれによってやっぱりお伝えする言葉も変わってくるのかなとは思うんですけどもね。それはね、なんと書いてないですよね。でもそりゃそうだ。そうなんです。でも、逆境を乗り越える、超えるにはどうしたらいいか。逆
境を超えるには、逆境ってこう何か自分が何でしょうね、達成したいとか、うん、でもなんかねこれ達成したいっていうのはこう能動的な感じでしょ、うんうんうん、逆境っていうのはこう、うんうん、降りかかってくるみたいなものじゃないかなと思っていて、だから起きたトラブルだったり、うんうんうん、こうなんか良くないことだったり、うん、どうにか解決したいことだったり、なるほどなるほどなるほど、これ僕が思うにはその逆境の乗り越え方っていうのは、うん、なんか大きく2つあるような気がしていて、1つはその表面的に起こっている出来事をどう対処するのかっていうのと、もう一つはもっとそれが起きた根本的な要因があって、その要因を解決すること、うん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 、で、この どっちをやるかでまた同じような逆境が起きるか起きないかが変わってくると思うんだよね、うんうんうん、あ、なるほど。なんか逆境とかってありますか、お二人とも。逆境といえば、うん、まあ、よくあるよね。たくさんありますよ、うんうん、例えばなんかどんな、例えば何があるか、なんか今この逆境って自分の中で今ちょっと考えてみてたんですけど、うん、なんかちょっとすいません思い出せなくてなんかどんなものが、ね、いっぱいあったけど、でもなんか人間関係のトラブルだったりとか、あとはなんかプロジェクトが急に進まなくなったとか、突然のねトラブルとかでとか、まあ自分がこう行きたいって決めた瞬間にいきなりなんかもうそれも全てがゼロに戻るような出来事がたくさんあったしとか、うんうんうん、いっぱいあったかな。なんかその何かが降りかかってきた時に、多分自分の思考として自分がどうにもできないことで何かが降りかかってくるっていう感覚にあんまりなりにくいかもしれないです、私。なるほど。うん、こうなんかこう自分のしたこと、発言だったりとか、自分の起こした行動がそこに全てつながっているから、うんうんうん、そうだと思う。なんかだから多分みひろさんがさっき言った2つの、うん、でいくとなんか後者、うん、その要因、その原因が何なのかっていうことにフォーカスしてしま、うん、しているのかな、うん、なるほどね、感じてます。このなんかあの背景をね、うん、拝見する限り、うん、このパラムさん、うん、パラムさんはすっごく真面目な方だと思うのね、うん、でなんかいろんな出来事や物事を、自分に起きた物事を自分事としてすごく精一杯受け取って、うん、でなんかあの受け入れて、はい、その中で自分のベストを尽くしてなんとかねそこに道を見出そうというふうにして生きてこられてる方なのかなというふうに感じてて、今それをやられてると思うんだけど、うん、どちらかというと私もあの全て自分事として全てを受け入れ、うん、受け取り受け入れて物事をこう進めていくタイプの人間だったので、まあ、今でもそうなんですけど、はい、逆境が起きると、うん、多分そういうなんていうのかな、普通の人っていないけど、うん、こう分かりやすく言うと普通の人よりも結構何倍もの衝撃で受け取るんですよ。その関わってる人たち、その全てのいろんな思いまでも全部受け止めて、うん、自分のせいだったり自分事として、うん、あの受け入れて、その中でなんとかあのやんなくちゃっていう風にしてやってきて生きてきてるから、うん、すごくよく分かるんですけど、うん、それをもう散々やってきて分かったことが一つあって、うんうん、もちろんね起きたことは全て自分の中から生まれてきたことだし自分事なんだけども、だけども中には受け取らなくていいこともあるということなんですよ。要は受け入れたくないことは受け入れなくていいし、もしも一生しっかりと自分の両目でその出来事や物事を見た時にもうこれ以上私はここでやるべきことはないし、やりたいと思えることもないと、うん、やらなきゃいけないことはあるかもしれないけど、うんうん、ってなった時にあのその出来事を一旦手放していいっていう時があるんですよ。でそこから一回逃げる、要はそこの場を去るっていうことも、はいはい、自分を守る上でものすごく必要、うんうんうん、じゃないともう自分がねやっぱりもうカラカラになって、うんうん、
もう何度も私も亡くなってるのですごくよくわかるんですけど、だからこそ言えることなんですけど、なのでなんか7年間その、ね、頑張ってこられていることがあったけども、ちょっときついですっておっしゃるってこと、この方がおっしゃるってことは相当きついんだと思うんですね。なので一回それをなんか自分のせいだとか自分事として受け入れることを一回ちょっと手放してみてもいいと思ってて、そこからねちょっと逃げるじゃないけど違う場所に移動するじゃないけどね、そういったこともね、あの 逆境を乗り越えるためには、要は自分のエネルギーがないと乗り越えられないの、突き抜けられませんから、あのすごく大切なことだと思う、と思いました。確かに、なんかその普通その何か超えられない問題があった時に私には無理だなとか、なんかそこから逃げちゃえって思うのって人って意外と簡単だったりするから、やっぱりそっちの方に流れていきたいと思うんですけど、この方は多分それをやってこなかった、だけど、その逃げるとか避けるとか一回やめてみるっていうことを学んでくださいねっていうタイミングの可能性もあります。そうだね、なんかきっとちょっとこれはでもやっぱり詳しく聞かないとね、いろんな方がもしかしたら関わってるかもしれないから、あの分からないけれども、なんかこのなんか何ていうの、背景からこの方を感じるにすごくあの全てを受け取りすぎている、でもうそれで自分のエネルギーがもうなくなってる感じがするので、ちょっと一度自分を守るっていうこともやっぱり自分を生きる上で 誰よりも何ていうの、守れるのは自分しかいないのでね、自分を守るのは、そういったこともすごく逆境を乗り越えるためには必要な時期があるということですね。そうか、やっぱり自分を大切にするっていうことですね。そうですね、どんな時も。みひろさんはどうですか、なんか逆境の乗り越え方みたいな。乗り越え方、あります。なんか僕は逆境があるとですね、燃えるんですよ、ね、燃えるタイプ男子でしょとかって本当ですね。そう、なのでどうやって乗り越えようっていうのがもう楽しくてしょうがないんですよ、だから悩む間もなく楽しくてしょうがないっていう、ちょっと危ない人です。それって、うわ来た来たみたいな感じになるんですか、逆境来たみたいな。なんかあの、はい、僕サーフィンしないんですけど、サーフィンをする人を想定するとすごい大きい波が来たら、いやー大きい波が来たってこうワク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 するじゃない、波が来てるの、そしたらみんな逃げろって言うけどそうかこの波をどうやって乗ろうかっていう感覚と似てると思うんだけど、多分なんか起業してる人たちはそういうなんか思考パターンが多いんじゃないかなって気がします。なんかこうなんていうんですかね、そういう大きい波とか来てると逃げたいっていう、そこにどうしてもそういう時ってフォーカスしたくなると思うんですよね、なんかその波が来てるっていうことにこう危機感を感じたりとかすると思うんですけど、それはその視野を広げる方法みたいなのってあります？その波が怖いとか不安だっていうことにフォーカスしないというか、なるほど、あ波に飲まれてるので、あ過去に何度もね、あそうかそうか、はいはい、だからあこのぐらいの波だったら飲まれるだけだなっていう、あうまくいかなくてもね、でもその波をに乗るため、飲まれる前に乗るためのなんかこういくつかの対策というかやり方があって、でそれを やるだけやって、でダメだったら飲み込まれようっていう感じかな、なんか委ねるっていうこともすごく必要だなと思ってて、やっぱりこの間最近起こった逆境は、200人以上250人ぐらいのお客様を海外からも、日本全国からも呼んだ、やったイベント、質問会ですね、広瀬さんも来る予定だ、そう、沖縄でやったイベントがあった時なんかは、まさに台風でね、1日目もちょっと開催できないっていうことがあった時なんかも、それこそもう私たちにはもうコントロールできない、台風もだし飛行機もだしっていう中で、もうやれることは全てやったと、
であとはもう本当に来てくださったもう無理やりでも来てくださった人たちがあの満足するためにやれることはやったけどあとやることは委ねるっていう信頼するっていうこと、うんうん、そのみんな来てくださったり関わってくださった人たちが必ずあのこの時間に最高の体験を各自が持っていくと、うんうん、信頼して委ねるっていうことをしたことで、うんうん、よりなんか自分たちの変にこう力がこうなんだろう空抱きされないで必要なところに注げたので、うんうん、ある意味ではそれも逆境を超える一つの委ねるということも大事かなって思いました。そうですね、うん、はい、はい、ということで今回の魔法の質問は、はい、乗り越えなくてもいい問題は何ですか。乗り越えなくてもいい逆境を乗り越えようと思うけどさっきの話で言うと乗り越えなくてもいい逆境もあるわけでしょ、うんうんうん、だから乗り越えなくてもいいと今考えると思う、うんうん、なんだよトラブルだったり、うんうん、問題は何かって、はい、それ具体的にってことですよね、はい、まあ、それぞれ、まあ、自分にとっての乗り越えなくてもいい逆境。私何でもかんでも正面から体当たりしてしまうのであのそこであえてですか。必要以上に自分を傷つけない、うん、ああ大事、あとても大事ことです。大事でもそれが分からなくて、ね、いつも体当たりになってしまうという、うん、まあ、うんうん、それを見極めるこう心の目が欲しいなと思います、うんうん、なるほどね。若菜さんは。私は乗り越えなくてもいい問題としては、ね、人の問題、うん、ああやっぱりね必ず誰かしらがこう関わってくるじゃないですか、はい、その問題が起きることの多くって、うんうんうん、でも自分事として見ていくと全て自分の責任だと思っていろいろ引き受けちゃったりするわけなんですけども、はい、でもやっぱりね相手の問題っていうのは必ずあって、うんうん、それ相手はそれを自分で解決しなくちゃいけなくてこっちがどう要は自分自身を整えたり自分自身に向き合ったりしても解決しないことがある、はい、ですだからそこはしっかりとあの境界線を引いて相手の、 あの相手が解決する力を信頼しちょっとそこを切り離すっていうかな、うん、相手の問題は相手の問題と切り離す強さと優しさっていうのを自分自身にこう持つっていうことが大事かなと思います。みひろさんは。僕あの片付けとかが苦手なんですけどその散らかってるっていうのを解決しなくてもいいなと思ってます。若菜さん、若菜さんが全部解決してるんですよ。そうですよ。そうですよじゃない。信頼信頼してます。信頼じゃないです。それからもよろしくお願いします。話が違うじゃないですか。それは乗り越えなくてはいけない問題です。あ、そうなの？まあじゃあみひろさんは片付けということで。はい。ライフトラベラーズカフェは世界各国から不定期でお届けするプレミアムトラベル版と今回のように日本に来た時に毎週お届けするカフェトーク版があります。皆さんからの質問もお待ちしています。次回の放送もお聞き逃しのないようにポッドキャストの購読ボタンを押してくださいね。それでは良い週末を。ライフトラベラーズカフェ